真田幸村軍が合流し、息上がる趙軍ら連合軍、劉備の行方の鍵を握ると思われるオロチの軍師ダッキを追い、趙軍らは南中の地に足を踏み入れた。そこでは大王孟獲が散発的に奇襲を行うことで消耗戦に持ち込み、オロチ軍からの独立を保っていた。折しもオロチ軍の将芝居が孟獲の抵抗に業を煮やし、完全に殲滅しようとしていた。あっち、汗が止まらねえ。すっかり男臭くなっちまった。見たこともない草木ばかりだ。趙雲殿、ここは一体？ここは南蛮、我らにとっても未開の地だ。毒沼など珍しいものが多数ある。そしてこの地を治めるのが南蛮王孟獲だ。彼は今どうしているのだろう。こんなところにまでオロチの足が。おいろ、以上の危機だぜ。こりゃ助けないと。オロチの族どもの狼藉を許すな。立花に続け。ちょっとあんたたち、手伝っとくれよ。あんた、敵かい？味方かい？立花は誇り高く物につく。じゃあ味方だよ。うちの大王は誇りの塊さ。助かったよ。他の仲間も助けてくれるか？待て、母ちゃんを助けてくれたことが礼を言う。ここはわしらの土地だ。よそ者は出て行け。あんた、恩人に何てこと言うんだい。いや、ここはわしらの土地だ。わしらで守る。助けてやったってのになんて言うぞ。だが弱き者を見捨てるわけにはいかない。それが諸の殿の信念。はい、手分けして救援しよう。次は負けない。役所打ち取った。私も続くぞ。面倒な連中が紛れ込んだな。まとめて潰してくれるわ。第一陣進め。さあ全力で来るがいい。甘い。現世にお任せ。おい、金は丸まい。敵将よ、打ち取った。鮮やかなお手並み。この一手で戦局を変えてみせます。いやも負けるな。おお、貴様だ。Hey!
丸まい。敵将撃ち取った。私も続くぞ。助かった。なんでやかんないから。あいつら他の仲間も助けてやがるのか。負けるな。もう競うのだ。あいつらまた仲間を助けてくれたのか。にしたくはあるまい。こんな戦武人として恥ずかしくないのか。その問い我が刃で答えよう。マジで死すより生きておめえを注がん。敵将立花が討ち取った。人間にやらない。皆も負けるな。こう競うのだ。
様らの動きはお見通しだ。矢の餌食にしてやる。俺の攻撃かわせるか。我が力存分に味わうがいい。ひとまず絶対だ。アクション。立花が打ち取った。私も続くぞ。モノノフの誇り、イズ様に示せる。甘い。せいぜいあがくがいい。敵将立花が打ち取った。何気にやるね。負けるな。こう競うのだ。甘い。
非常に勝負。では止められぬ。甘い敵将、立花が撃ち取った。何意味ありない。甘い皆も負けるな、こう競うのだ。私も続くぞ。私も続くぞ。お前にだけいい格好はさせないぜ。
前にだけいい格好はさせないぜ。素直に屈すれば犠牲も少なかった。なぜ無駄に抗う。この槍に宿る闘志はオロチになど屈しない。血を守れたよ。ま、わしらだけでも勝てたが、では言うぜ。オロチと戦う気ならわしらも力を貸してやるよ。おい、さっき南中の奴らからいい話を聞いたぜ。高貴な人ってのが五軍で囚われてるらしい。おかげで助かったよ。ねえあんた、今度はこっちが助けてあげようじゃないのさ。おう、母ちゃんの言う通りだ。おめえらの人探し手伝ってやる。ありがたい。南蛮の王と兵が加われば、ダッキーも迂闊には手を出せないだろう。感動的な場面を遮ってなんだが、五軍に囚われの身の鬼人がいるらしいが、どうする？囚われの鬼人、次こそ劉備殿かもしれぬ。行こう。我らに迷っている暇はない。